して。お？あのね、もう、なあ、ちょっといいか。そうね。ちょっと。そういえば。いや、けど。ごめんなさいね。Thank you.
い。おっと、いやいや、
おう。奇遇だな。この1週間調べてみて分かったことがある。それを君にも共有しておこうかと思ってね。まずはマルキ自身のこと。大学時代から認知科学の研究を進めていて、研究内容は認知の変化による人身治療術。大体知ってるだろう。マルキの研究には出資者もつき、新建設される大型の研究施設にも招致される予定だったけど、ご存知の通り招致は実現せず、研究もある時期を境に打ち切られている。かもね。けどもしかしたらそれだけじゃないかもしれないけど、認知科学の研究を取り上げられた理由、他にもありそうな気がしない？誰かの都合で邪魔されたとかさ。まあマルキの経歴で調べられたのはこのぐらいだよ。はっきりしたのはマルキ本人が言ってた主張、認知科学で人を救うってのが本気だってこと。現実を歪ませてまで夢を叶えたんだ彼。相当ご満悦だろうね。ああそうだ、これも共有しておくよ。そのマルキが歪ませた現実についてだけど、死んだはずの若葉や奥村、彼女らは本当に生きていることになってる。単純な幻や認知存在じゃなく、本当に生きてそこにいるってこと。死んだって事実がなかったことになってるとも言えるかもしれない。元の現実と同じように世間を騒がせてはいたみたいだけど、指導は国家転覆を企てた罪で一人捕まってる。つまりこの現実じゃ僕や君は
大した罪は犯してないってことだよ。マルキがどうやってここまで現実を歪めたかはわからないけど、少なくともここはマルキが言うように僕らにとっても都合のいい世界みたいだね。マルキの言う現実は一生奴の手のひらで生かされ続けるってことだ。そんな生き方はごめんだよ。自分の道は自分で決める。今までもこれからも。君はどうなんだ？見てきたんだろ、マルキの現実で過ごす仲間を。それを見て気が変わったなんて言わないよね。沈黙ね。逃げ出すなら早めに言ってくれ。土壇場で計算外のことをされても困る。情報共有は以上だ。じゃあね。明日どこか行くのか？明智と？お前ら最近本当仲いいな。もちろん悪いことじゃねえけどよ。なあ、お前が前に言ってたこと、我が輩の幸せがどうこうってやつ。悪い、何でもない。おやすみ。来たね。その様子だと君のお仲間は使い物にならなかったみたいだね。相変わらずぬるい関係だよね、君たち。ま、ここでうだうだ言ってても仕方ないか。準備はできてる？昨日も言ったように、行けばマルキと戦闘になる可能性が高い。まだのようなら手早く済ませてきてくれ。どうも。って、お前ら。結局、全員揃っちゃったね。お前も、あいつに話があるのか？話っつうか、まあ、そうだな。で、あいつはいねえの？昼頃明智に会うとか言って出かけた。宗次郎が、話があるなら、しばらくここ使っていいって。そうか。私さ、この前あいつに言われたんだ。本当にこれでいいのかみたいなこと。初めは何言ってんのかわからなかったけど、だんだん苦しくなってきて。私も一緒。それからずっと心に何か引っかかってるっていうか。今の状況に不平や不満はない。むしろ幸福そのものだ。だが心の奥底にあるこの感情は。なあ、くそ、やっぱあれこれ考えるの苦手だわ。あのさ、俺らみんななんか大切なことから逃げちまってんじゃねえの？ずっと考えてたんだ、あいつに言われて苦しかったのって。あいつの言葉が正しいと思ったからなのかもって。でもなんかそれ認めんのが怖くてよ。ずっと分かんねえふりして。私ね、彼と話してる時に不思議な光景が見えた気がするの。そんなことあったはずないのに、なんでか目を背けちゃいけない気がして。私も同じだ。俺もだ。やはり俺たちは大切な何かを見失ってしまっているのかもしれない。そうなのかもしれない。でも思い出すのが怖いんだ。その何かに気づいたら今が壊れちゃいそうで。双葉、このままでいるのも嫌だ。私もだよな。あいつは
俺らに何か伝えようとしてた。多分今もどっかで頑張ってる。それ見捨てて自分だけ逃げる真似はしたくねえ。俺が一瞬だけ見た光景の中にはあいつが、みんながいた。今あるこのつながりは確かなものだと信じたい。ここで何もしなかったらあいつとのつながりがなくなっちゃう。これも確かなことな気がする。我が輩は今幸せだけど、やっぱりこの状況を認められねえ。逃げんのはもう終わりだ。そうだな。やむを得ないね。よし。よく来てくれたね。眠っているだけだよ。最初から危害を加えるつもりはないんだ。彼女の心が落ち着き次第思い出してもらうよ。自分が現実で望んでいた姿をね。望んでた姿ね。つまるとこ自己満足のために他人を洗脳してるだけでしょう。そう思われるのは覚悟の上だよ。けどその自己満足でたくさんの人が幸せになるなら素晴らしいことだとは思わないか。君はこの1週間で仲間たちに会ったはずだよ。僕の作る現実は彼らの望んだ現実。そこでの仲間たちは苦しんだり辛そうにしていたかい？この現実こそが正しい現実、そう認知してくれるだけでいいんだ。それだけで君も同じように幸せになれる。君も見ただろう、仲間たちもこの現実を望んでる。君がこの現実を選ぶことを願ってる。彼らのためにもどうか分かってほしい。そろそろいいかな。仲間や吉沢さんのためにも聞かせてくれ。君が出した答えを。え？交渉決裂ですね。そうか。君たちとはまだ分かり合えないんだね。嘘ですよね。お願い先輩、私を霞でいさせてください。どうしてですか？こんなに辛いのにそれでも逃げちゃいけないんですか？霞はもういないんです。私のせいで
スミレのせいでそんな現実には戻れない。お願い、邪魔をしないで。でないと私は。強情だな。これ以上口で言ったってわからないだろうし、やるしかないんじゃない。僕がやってもいいけど、無傷の方がいいんだろう。さっさと済ませてよ。聞いてくれないなら。私は戻れない。カズミを殺したスミレには聞いてもらいます。ペルソナ、そんな、聞いてもらいます。ペルソナ、ガスラをいただいていく。ペルソナ、そんな交流、そい、聞いてもらいます。ヘルソン、勝負ありだね。どうして。先輩、ダメなんです。私はスミレには戻れない。先輩も見たでしょ、お姉ちゃんは私のせいで。どうして分かってくれないんですか。お願いだから。吉沢さん。君が望むなら僕も力を貸そう。先生、君が霞でいられるように、もう君が苦しまないように、この力で。なんだ。彼女はあるべき自分を見失って苦しんでる。さあ示すんだ。もう二度と悪い夢を見ないように。いえ、もう嫌なの。
まったく、優しさもここまで行くと狂ってるな。とっとと済ますぞ。あの場所にはもう戻らない。ここが私の居場所なの。僕のできる形で君を救おう。ち、完全に暴走してるな。まずは彼女のペルソナを止めるぞ。いただく。ザコを食ったのか。面倒だな。回復する前に倒すか。ペルソナ！ディオニソス！よし。ぶっ壊してやる。らしいな。権限しやがれ。あ、大丈夫だ。これが恐怖か。邪魔しないで。何、勝つのはこちらだ。行くぞ。いいタイミングだ。彼女にとってはそこまで受け入れがたいんだよ。
こんな前座に手間取ってる場合じゃねえんだよ。くぞ。やらせねえよ。スカルのやつ勝手に飛び出して行きやがって。でも今回はそれが幸いしたみたいね。だいぶ待たせてしまったかな。あれって明智くんに丸木先生、吉沢が吊るされてペルソナが暴走してる。どういう状況だ。わかんねえことだらけだけど話は後だ。ジョーカー、今はあいつを止めりゃいいんだな。よし、みんな行くぞ。よし、ここからのナビは私に任せろ。押し返すぞ。信じられない、どうしてここに。幸せのためにやるじゃん、スカル。ペルソナ、そこが敵2体だ。ジョーカーやるね。よし、次行けな。ペルソナ、ぶっ壊してやる。これでいいだろ。ペルソナ、くたばれ。来たれ、我が半身。礼は後だ。私は止まれない。私の夢は金の猫。